問題の独立行政法人ですが、現在事業仕分けの作業が行われています。高齢者の雇用への給付金を支給している高齢障害者雇用支援機構をめぐっては、仕分け人から業務が委託されている各都道府県の雇用開発協会に、こんなに厚労省の出身者がいるのは驚きだとして、業務や人員のスリム化を求める声が相次ぎました。また官民の共同開発が難航している宇宙航空研究開発機構の中型ロケット開発58億円はプロジェクトそのものが廃止となりました。さらに国産エンジン部分は予算の計上が見送りとなりました。